わしも年を取った。腰は痛いし、耳も遠くなったし。ある農家に一匹の猫が住んでいました。たくさんのネズミも住んでいました。猫は食べ放題のネズミを捕まえて腹いっぱいな毎日を送っていました。でも時は流れ、ネズミを捕まえることがだんだん難しくなってきました。もうネズミよりも足が遅くなってしまって毎日腹ペコだ。そこで猫はある作戦を考えました。そして指一本触れないという約束をしてネズミたちを集めました。やあネズミのみんな、怖がらなくていいぞ。怪しい。わしはすっかり年を取った。そこでだ、お前たちに頼みがある。わしも年を取った。これからは心入れ替えようと思う。もうお前たち二人を食べたりしない。嘘。本当だ。そこでだ、お前たちに頼みがある。何？朝と夜一列に並んでわしの前を行進してもらいたい。そして私の美しい心を謝ってお通り過ぎる時にお辞儀をしてもらいたい。ちょっと怪しいけどありがとうございます。朝と夜一列になってあなたの前を行進します。そしてあなたのお美しい心を謝って通り過ぎるときにお辞儀をします。そして夜になりました。猫は穏やかな顔をして部屋の真ん中に座りました。ネズミたちは一列になって進み、順番に深々とお辞儀をしました。あなたの美しいお心に感謝いたします。あなたのお美しいお心に感謝いたします。あなたのお美しいお心に感謝いたします。そして長い列が通り過ぎて最後のネズミがお辞儀をしました。その瞬間、よし、いただき。猫はこのネズミを捕まえあっという間に食べてしまいました。前の方のネズミたちは誰も気づきません。こうして猫は全く苦労せずに毎日ネズミを食べることができるようになりました。毎日満腹だ。我ながらうまいことを考えついたもんだな。それからしばらく経ったある日、ネズミたちの中でも賢いダンベイとアンベイが話し合っていました。この頃仲間が減ってきてるような気がするんだけど、アンベイはそう思わない？そういえばこの頃ダンベイ、ナンベイ、アンベイの顔見てないな。そうか。猫に言われて朝晩更新を始めてからなんとなく毎日誰かがいなくなってるような気がしてたんだけど。そこで2匹は次の更新に備えちょっとした作戦を話し合いました。夜の更新の時間になりました。今日の行列の先頭にはダンベイ、最後にはアンベイが並びました。ダンベイは猫の前で丁寧にお辞儀をしました。そしてまた前に進み出すなり大声で言いました。おーい、アンベイ、どこにいる？ここにいるよ、ダンベイ。更新の間中2匹は声を掛け合い、その間にいるネズミたちも前を見たり後ろを見たりしながら更新しました。あんなことをやれちゃ手が出せないじゃないか。晩ご飯がいっちまったよ。そして次の日もその次の日も猫はネズミを捕まえることができませんでした。ネズミたち
作戦は大成功。でも安兵衛と蘭兵衛は？みんなよーく聞くんだ。猫はもうすっかり腹ペコになっている。今日の行進の時は猫の様子をよーく見るんだよ。はーい。でも何を見るの？腹ペコの猫はいつ飛びかかってくるかわからない。だからいきなり立ち上がらないかどうかをよーく見るんだ。はーい。行進が始まりました。安兵衛と蘭兵衛は声を掛け合い、行列は進んでいきました。おーい、安兵衛、どこにいる？ここにいるよ、蘭兵衛。今日の猫は目を思いっきり見開いています。血走った目からはギラギラと恐ろしい光線が放たれています。行列が半分過ぎた時、猫はついに我慢ができず、待て、全部耐えられてや